今日は鈴木さんの長草の庭から、お得意にされている水景物のお話をピックアップしてお届けします。鈴木さん、どうぞよろしくお願いいたします。はい、お願いします。お願いします。こちらが今回の現場の図面です。お客様のご要望は左に書いてある通りです。芝生の中央にあるのが水景物です。どういうふうに作るのか見てみましょう。これが鈴木さんお得意の水景物ですね。はい、これちょっと上に斜めに上がってるんで、本当のフラットな円だと一番真ん中 が一番低くてそこが排水になるんですけど、はい、これもやっぱり、ね、ちょっとずらさないとそこが一番低くならないんですよね、このくぼみの中で。なるほど、わかりますか、それ。わかりますね。この円の中に、そう、ちょっと下側についていて、ここが高くなってるってことですよね。そうです、そうです。だから円の中心が一番低いんじゃないんですよね。ちょっとずれたとこが低いと、あ、一番そこに水が一番低いとこが溜まる。なるほど。だからそこが排水口になります。先生、これは何ですか？これ排水口の蓋ですね。石のこれが蓋なんですか？蓋ですね。蓋の蓋です。排水口の本当の蓋があって、それを隠すための石の蓋です。はい、なるほど。そう、ちょっと待って、これさっき言った型枠ね。これが大事なんだわ。これですね。そうそう、この面を作るのに。これは企業秘密じゃなくて大丈夫ですか？まあいいや。ありがとうございます。はい、この型枠を使って、この1個合わせてはこれを合わせて、うん、1つの1個を滑ると、角度っていうのか、なんていうの、位置っていうのか、レベル、うん、はいはい。でいちいちこれを合わせながら、はい、基準点っていうのがあって、常にそこを、はい、基準点を型枠のあるとこに合わせて、はい、こう振っていくわけですよね。ってことで、こうやって1つずつ積んでいくわけですよね。そうです。この石はどんな風に選んでくるんですか？いや、こういう形のやつを選んでくるんです。あ、こういう、あの、同じような形で、ああ、そうそう、良さそうなものを、鈴木さんが自らこう、あ、そうですね、はい、の売り場のところに行って選ぶんですね。山の採石場に行って、はいはい、寄ってきます。なるほど。だから普通の石積みとか石張りの石じゃないですね。普通の石積みには使えないですね、この石は。石張りもそうですけど、はい、これぐらいこうなんとか持ってくれば、これってできちゃうものなんですか？これはね、多分ね、一応、はい、あ、ちゃんと計算すると、これ正味多分ね、はい、300キロぐらいしか使わないんですけど、はい、積んできたのがやっぱり 2.5 トンぐらい、ですね。はい、よく見たらここにもありますもんね。そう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 。ってことは、この選んできた石の何割ぐらいを使ってこれはできるんですか？2.5 の300キロは2.5% ぐらい。300キロ、はい、いや、他の土、あの、他の石は、あの、使わないってことですか？使わない、家にお持ち帰りです。あ、なるほど。それだけやっぱりこう、この現場で、あの、選別して合う合わないっていうのを、そうそうそうです、選んで組み上げていくと。はい、いや、これが楽しいんですよ。これが楽しいんですね。めっちゃ打ち込める、夢中になれる。だってみんなちょっと微妙に凸面じゃなきゃいかんだよね、凹凸。ほんで一番こう天場の石はさ、はい、俺らで言うとすごい顎が出てるっていう石で、はい、これ石積みとか石張り、まあ石張りはできいいけど、はい、向いてない石なんですよね。だから普通の石工事では向いてない石をわざわざ寄ってやるという、はいはい、なるほど。普通の石張り、石張りとか石積みではダメな石がここではすごい生きるんでね。こんなもうみんなこれ顎が出て、本当にしょうもないクソ石ばっかなんだよね、普通だと。顎が出てってのは、めっちゃ輝いてる。なるほど。尖ってるみたいなことですか、顎が出てって。だってこれ、この石みんなここでしか生きないんだよ、これ。ね、うん、石積みにはならない石ばっかなんだよ。石張りにもならない石ばっか。これ鈴木さんの手によって輝き出したこの石。素晴らしいですね。叩いてますね。叩いてます。やっぱりちょっとしっかり合わせないと水が広がっちゃうんで、はい、なるほど。なるだけ表情を崩さないけど、まあ、はい、接合する部分はちょっと叩いてふつけていくという、はい、なるほどですね。これでも石と石の間にこう、なんでしょう、砂とかモルタルとかは流さないですよね。
あ、じゃ、モルタルはやっぱり若干ね、後から流してます。後からなんですね。ああ、なるほど。これはどんな作業ですか？これ簡単そうにやってますけど、これ。これね、じゃ、本当に難しいんですよ。糸がないから、普通の石積みとかなんかならいいんですけど、結構やりすぎちゃうんですよね。へえ、削りすぎちゃう。なんていうの、すごい3次元で石を合わせないといけないんですよ。そうですよだから、あね。る見方ばっかで、あ、ここと思ってやっていくと、ある時点でもう好き好きになっちゃうという。まだ他の人が多分真似するとみんなそうなっちゃうんですよね。これ石積みができるからって言って、やってみたいって言ってできるもんなんですか？だからできないですね、絶対。できないんだ。これこれちゃんと見えないラインがこうあるんですよ。ビーッと、ね。う見えまないくライン。なるように。はい。ちゃんとこの、なんちゅうの、小口とか縁がさ、うまく円になってるじゃないですか。そここをれ。うまく、なんちゅうの、合わせるっていうのか。おお。ここですね。そうです。ぐるーっと。自分も20年以上前ぐらいからこういうのばっか提案してるんですけど、やってるんですけど、やっぱ最初の頃は下手くそだよね。そうですか。一番最初はご自宅でしたっけ？そうです、そうです、はい。なるほど。その時はじゃあまだみ、こう、まだ、まだちょっと試行錯誤でね、まあ、こういうフォルム自体はできたんですけど、やっぱり石の精度がちょっと弱いというのか。なるほどですね。お、もうできた、できた。水が入ってきましたけど、これ石と石の間から水が出てますよね。そうです。一番上の2番目ぐらいの奥に、はい、中に給水口があります。はい。さっき引っ張ってきたやつですよね。そうです。はれ、単純な質問なんですけど、い。これ水溢れちゃったりとか、水抜いたりとかってどういうふうにするんですか？水はね、溢れますね。溢れ水るが溢のれるんですはね。よしとして、まあ、そこは溢れたら止めるっていうこと。で、まあ、芝生になるんで、ここは。まここたがで帰っすて別ね。に芝生に水が流れても、それはそれでよしなんで。なるほど、なるほど。これ水抜きたいときはどうしたらいいんですか？抜きたいときは、さっきのあの石を、一番最初の頃出てきた木、これですか？もしかして。それが外れるようになってます。これですね。はい。なるほど。これ手で、手ポで、コンって外れるんですか？そうです。へえ。ちゃんと今の矢印の辺に、人差し指入って、パカッと抜けるように、外これ。れる。そうそうそう。ちなみにこの給水も、こう、なんか。一応そこもね、何かあるといけないんで、一応外れるように。え？ちょっとスライドしながらじゃないと外れないんですけど、それ。ああ、噛み合ってるんで。これですか？そうです、そうです。でもまあ、多分よっぽど何もないと思うんで、外すことはないと思うんですけど、まあ、なんかね、目詰まりしたりなんかした場合があるかもしれない。一応外れるようには。これでほぼ完成に近づいてきたということそうですか。で。もうほぼ完成じゃないですか、これ。ですね。また水をこうが出てる、この音が。いいですね。いいですね。はい。あとさ、これさ、他のとこでも作った時でも、やっぱり子供さんってすごい素直なんでね。やっぱりこういう水のが冷たく感じるとかってさ、すごいはしゃいでいけるんだよね。ここで遊ぶときに。ビニールプールもあるお宅があって、これもあって、で、実際ビニールプールでも遊んでるけど、やっぱりここに溜まった水って冷たいんだよとかって言ってくれるんだよね、他のお客さんでも。そうなんやですっぱか。こう自然の石にこう水が溜まるっていうのはやっぱりいいかも。なるほど。ここの方は高いですよね。そうですよね。高いですね。よく発見できました。はい。なんかまん丸じゃないところがまた、やっぱ傾斜がこういうふうに来てるからこその、この高低差。そうですよ。これね、いろいろあって、ここに座れるんだよ、ちゃんと。お尻の裏に、例えここね。ば。わかる、それ。あ、いいですね、こそこれ。まで想像してくれないとダメだよ、見てる人、プロの人。あー、なるほど。今気づきました。これ、フラットにしたらフラットにしたら面白いんだよね。ピシーなと、ウるほど。ォーターレベルが、石の、なんちゅうの、天板になるから、でも、デザイン優先すぎて、これだと思うに使えるんでね。本当にここ腰掛けれる。大人は多分ね、大人と子供が遊ぶときに、
まあ、子供はきっとパンツびちょびちょなんだけど、はいはいはい。大人はね、濡れたくないですよ。足は浸かるけど。だからあ、こっそれちわのか方りにます。座る、座るっていう。後ろの方ここにお母さんが座っに。て、子供がここで遊んでると。いや、もう最高な景色ですね、それはね。ちゃんと樹形が映ってますよね。多分この一本、これがもみじだよね、きっと。これですね。そうですね。いや、これ葉っぱが出たらめっちゃ美しいよ、これ。でもまあ、あのね、基本的にはこれ水を溜めないっていう方向なんですよ。いつもは。そうなんですやっか。ぱりね、こう一週間溜めとくと汚くなっちゃうのね。だからこう、やっぱり遊ぶときとか、お客さんが来るときだけ、こう水を溜めるという。これはやっぱり自分の考え。やっぱり水が汚いのはね、かえってマイナスになっちゃうもんね。だから基本いつも溜めとかない。でも溜めとかなくても、ここに水が溜まるっていうのを感じられるじゃないですか、こういうこと。じゃあなんか、やっぱ水が溜まってる時はちょっと特別っていう感じがして、そうそいれうそれ感でじ好で、きですね。休日の時とかいいじゃないですか。今日はそうで水をすよね。溜める。今日は溜めようかみたいな。これで動画はおしまいです。ありがとうございました。ありがとうございました。これ、鈴木さんはどれぐらい前からお庭作りに自分はされね、てる？はい。1998年独立なんで、計算してください。21、23、24は24年。?23 年?ん?23年。23年。なるほど、なるほど。なんか、こう、当初の庭作りとなんか変わったこととかありますか？当初、技術は上がったかもしれないですけど、技術は上がっ加工た。技術ね。でも、まあ、作りたい庭っていうのは変わらずです。ああ、なるほど。すみません。シンやっぱり自然と、プルに。近いというか、自然自然にと触れ触れ合う合うっていうのが大テーマですね。大あ、テーマです家ね。族の庭というのか。今はすごい時代なんだよ、これ。庭女子の人にもね、みんな自信持ってやってもらいたい。日本庭の歴史学ぶとさ、昔の庭ってみんな大金持ちとか貴族とかさ、寺院とか。今は違うんだよね。もう住宅庭園の中でしかさ、進化してないんだよ、庭って。ホテルの庭なんかめちゃたるたるいよね、今の高級ホテルの庭。それあんまりやってる人だったら言えんけど、やっぱり住宅庭園の中にこれから新しい庭のスタイルがどんどんできてくるんだよね。お施主さんがだってそうだもんね。多分昔、本当にもう昔だったら作れないような人たちが、ちゃんと暮らよりよく暮らすために庭が必要って言って認識してさ、この今のここのお客さんだってそうだよね。ほんなめっちゃ裕福じゃないよ。でもちゃんと暮らして、よりよく暮らしていくには、庭が必要っていうさ、ね、それで頼んでくれるんだもんね。だったらそういう人たちに対して、どういう庭が必要かっていうのを自分はこう提案して、こういうスタイルができてくるんじゃね。なるほど。これ今変革期だよ、絶対。大げさで言うと、庭の。そうですね。特にやっぱりコロナがまああって、さらに気づく方も増えてってところで、そういう方々に発信したり、直接お手伝いをしたりというところは、ぜひみんなでやっていきたいところだと。石を巧みに操る鈴木さんの技術には驚きましたし、暮らす方への思いが詰まったお庭作りに胸を打たれました。そんな鈴木さんのお庭に興味のある方は、概要欄にホームページのリンクを貼りますので覗いてみてください。また、現場全体をご覧になりたい方は、フルバージョンへのリンクも貼りますので、そちらからご覧ください。日本庭女子会庭とは庭、庭の効果と価値を知ってほしいという思いで発足しました。住まいの外部空間を作っているプロフェッショナルな女性たちの集まりです。庭とは庭の名前は、庭とは、そして庭とは庭という願いが込められています。庭とは庭 YouTube チャンネルでは、住まいをもっと快適に、お庭をもっと楽しく、そんな思いで情報発信をしています。ぜひ、チャンネル登録、グッドボタン、よろしくお願いします。